extra name. なんと今回営業中のホールにお邪魔してということでバトルでございます。金入れられる、金入れられますよ。やっぱこれ入れんとね。はい、ラッシュ突入です。2000円で初当たり取ってこの出玉なら十分な結果じゃないですかね。聞いて、あー、風吹いた風吹いた風吹いた、当たりました。4ですね。出玉もあって持ち玉も十分できましたし、まあ平山さんとの差も結構広げたので、もうここは安心して原産ライト続行で楽しみましょうかね。なんならさらに出玉の上積みをね、残り時間で測りたい。すぐ当たらんかな。おお、ゼロ煽り。さあまだ12回転目です。ゼロ煽りはいいと思いますよ。やっぱライトバージョンはなかなか疑似連来ないですよね。疑似連ここまでゼロです。ミドルの場合は結構こう疑似連絡んでっていうの多かったんですけど、まあ疑似が少ないだけに、疑似が絡んだ時には結構強いリーチに行ってくれるイメージあります。おお、超えた、赤まで行った、あ、行った、これは強いです。赤まで行った、逆に熱い。お願いチャンスか特訓ですね。お願いか特訓、お願いチャンスか。あー、でも通常だ。もう一回当たりちょうだい。よっしゃ、当たった。12回転目、早い。さすがライトスペック。あとはまあ 50% なんでね、2連続取るのは難しいと思いますけど、これでもう1回ラッシュが来ればもう今回の勝負は決まったようなもんじゃないですか。あ、緑だ、緑。やりました。これ7です。これ珍しい、このねパターンで当たるの結構珍しい。ちょっと 3D やん。やりました、44回転、引き戻し。まさか引き戻せるとは。よーし、いきます、2回目。ボタンは普通ですね。
さあ弱い、あーダメか、緑でダメか、うーん、早い当たりでしたけど残念、ラッシュ突入ならず。これでSTに突入しました。 80% ぐらいなんですけど、あまり私はベンチャーしたことないです、正直。ちなみになんですけど、正直これミニ時中はあんま面白くないです。通常時だけ面白い、普通にノーリーチで終わるときは終わります。やっぱね、このところで当たってくれればいいんですけどね、そういうわけにもいかないですよね。お、赤い、あー、これはいける、これはいけます、多分。あれ、いけんわ。あ、いったいったいったいけましたね、さすがに60回転。あー、これは短い方でした。大体大丈夫、ピーチにはなる。2個くらいやっぱでもチャンスアップが、あー、これは大丈夫です。かっこよー。ブーン、お二人の時点で大当たり濃厚です。調子いい調子いい、これ7ですね。よーし、いい格ではない。あ、でもびっくり3個なんで、大丈夫だ。あーし、なんかね、これ何が当たるかよくわかんないんですよね。いい感じ、いい感じ。あー、切れない。3に寄ってるな。かわいい。
こで薫組んでたら保留連とかもあるんですけど、これは嬉しい。でも時間的にちょっと追いつかないかもな。でもいいや。楽しいからいい。エピボやエピボ。おお、来た。よし、箱変えてよかった。これはね、4もあります。あ、4じゃない、3。あ、でも7だ。うわー、突発。ここで当たると早いのよね。これで8連目順調。めっちゃ当たってる。引き戻しました。引き戻し、あの時短で。すごい。今どれぐらい今全部。あ、いい勝負かも。いい勝負ですか。これ取り切ったら終わり。取り切ったら終わり。あ、分かりました。やっぱミドルのポテンシャルを感じましたね。いや、まあ結果はちょっとエンディングでお伝えしますけど、正直最初苦しんでたんで、いや、これもうライトミドルとかライトバージョンで当たり引いた方が早いんじゃないかと思っていって当たり引きましたと。ただ出玉は平山さんの方が今持ってます。ただ出玉勝負じゃなくて定玉勝負なんで、いくら使ってるかが重要になりますね。終わった。いや、頑張ったでしょ8連は。ということで実戦終了でございます。ちょうど時間も良かったです。8000個ぐらいかな出たんで、まあ投手の差ぐらいかなと思うんですけど、ちょっと負けてる気がする。だけどもうすごい満足です。大好きなエヴァを皆さんに見せられたので、もう今日は満足でございます。お疲れ様でした。はい、実戦終了です。お疲れ様でした。お疲れ様でした。いや、なんとか2人とも当たりは引けたようで。いや、本当よかった。危なかったですよね。私何もないところでした、危うく。最初1時間ぐらい静かでしたもんね。1時間ぐらいはもう本当に何にもなくてね。あのエヴァを打ち切って、はい、結果の方じゃあ、はい、言いましょうか。私はですね、投資が16,000円、16,000円、出玉が8373玉なので、収支プラス4373玉でした。4373玉。はい。え、ちょっと待って。めちゃめちゃいい勝負かも。いい勝負ですか。僕投資が12,000円で、うん、回収が7543玉だったのでプラス4793玉。わー、ちょっと負けた。一回見てればですね、ほんとめちゃめちゃ僅差でしたね。わーわー、よかった。楽勝と思ってました途中まで。いや、でも私も、うん、今日はちょっと無理だなって、時短だったし、はあ、あんだけしかないですけどもね、で無理だなと思ったら引き戻して、で時短で引き戻して FT 入って、で8連。はい、素晴らしい。いや、よかったです。素晴らしい。ただ結果の方は、はい、僕の勝利だったので、はい、今回は僕の勝利を予想された方の中から抽選で1名様に、天岐阜5000円分をプレゼントしたいと思います。はい。2時間勝負ってどうでした、やってみて。結構難しくなかったですか。いや、もう私は絶望してました途中まで。本当絶望してました。いや、もう朝一から選んだ機種が2時間勝負の機種じゃないですもんね。でもちょっとどうしても打ちたくて、うん、
打っちゃったんですけど、でも結果的にはそうですね、まあ、プラスで終わったんで、さすがでございます。なんかでもね、やっぱ2時間って短すぎる、短すぎる。パチンコなんでまだ良かったですけど、これスロットってなったら、スロットはね、何言っていいか分かんない。ノーマル行くか AT 行くか、まあ、その辺もね、はい、ちょっと難しくなりますが、次回はですね、また2時間勝負で、どちらが勝つかの、はい、まあ、今日のようなバトルですね、はい、やっていきたいと思いますので、次回の配信もどうぞお楽しみに。さあ、そして本日お邪魔している貴重な加古川店さんですけれども、来月12月が、誕生月間となってまして、貴重な加古川店さんはですね、はい、12月17日にグランドオープンしてるんですよ。はい、というわけで間もなくお誕生日を迎えられるということで、お近くの方はですね、ぜひ12月貴重な加古川店さん注目してみてください。というわけで第2回目、はい、今日はこれで終わりになりますけど、はい、また次回も平山さんよろしくお願いします。ぜひよろしくお願いします。それでは今日はこの辺で失礼したいと思います。ありがとうございました。バイバイ。